勝ちましたタイガース、今日のヒーローは勝ちを呼び込みました梅野龍太郎選手です。さあこの展開で梅野選手の打席でサヨナラ勝ちとなりました。今の気持ちを教えてください。いや本当豊田がねヒットで出てくれて、つないでつないでのねなかなかこうしんどい試合でしたけど、まあ本当ね自分が打ちに行ってたまたまこうね運よく点入りましたけど、まあけどねこの記念の日にこういう風にみんなの前で勝てたのが一番かなと思います。梅野選手からもありましたがプロ通算1000試合の記念の試合です。この1000試合積み上げてきたものどのように振り返りますか？まあ本当ねキャッチャーとして嬉しいことしんどいこといろいろありましたけど、こうやってね、皆さんの前に立てることが自分にとって本当に嬉しいことですし、まあ本当1000試合というね、自分では想像してなかった、ゲーム数ですけど、まあ本当まだまだ、試合に出てたくさん貢献して今日みたいに、ヒーローに立てる日をまた想像しながら頑張っていきたいなと思います。1000試合通過点かと思いますがここまで来れたのはどういったところが良かったなとご自身で思いますか？いやもう本当1年目からねずっと積み重ねなので、まあ、この1試合まで本当にまあみんなと切磋琢磨して仲間たちと戦ってきたこの積み重ねの本当に自分にとってプラスだったんで、まあ、まだまだこうタイガースとして昨年優勝しましたし、まだ交流戦終わりましたけどペナントレース入るんでまたみんなの応援お願いしておきます。そして昨日は梅野選手33歳の誕生日も迎えました。はい、33歳になっての最初の試合でこのゲームいかがでしょう？そうですねやっぱり、昨シーズンね、怪我して悔しい思いしましたし、33歳迎えて、最初の日に、チームとして勝利できたので、そしてねピッチャー陣が本当今日もね頑張ってくれたのでつないでつないでの本当ピッチャー陣にね感謝しながら、また、次の試合を迎えたいなと思います。皆さんありがとうございます。さあチームとしては苦しい状況もありながらのシーズンですけれども今チームはどういう気持ちで戦っていますか？そうですね、まあなかなかね点が入らなかったり入る日もあったり、なかなか苦しい状況ですけど、まあ、いつかは打破していかないといけないのは、ね、選手たちが一番分かってますし、自分たちがやっていかないと、ね優勝は、ね、ないと思うんで、自分たち、まあ、自分も、ね、年上になりますし33歳を迎えた年いい年にしたいので、また、気を引き締めて頑張っていきたいなと思います。さあ金曜日からはセリーグ首位奪還を目指してセリーグとの対戦が再開します。金曜日以降に向けて一言お願いします。そうですね今日みたいなね、接戦も多分続くとは思いますけど、まあ、本当に、ね、最後のね打席の時もすごい声援がね自分の中に響いてたのでまた、チャンスの時、まあ、チャンスじゃない時もたくさんの声援よろしくお願いします。では最後に梅野選手に締めていただきましょう。じゃあ明日は試合ないので21日もって言うんで勝つ場合でお願いします。それではいきます。21日も勝つ場合。ありがとうございました。ありがとうございました。勝ちましたタイガースヒーローは梅野龍太郎選手でした。